い、皆さん、こんにちは。漫画家の新本慎です。はい、やすくです。よろしくお願いします。ということで、今日はですね、前からコメント欄に結構お悩み来てたんですけども、スクリーントーンの使い方がわかりません。スクリーントーンについて教えてくださいというお悩みに対してお答えしていきたいと思います。漫画家にとってスクリーントーンはもう絶対に必要なマストアイテムで、切っても切り離せない存在。パッと見スクリーントーンと言われてイメージが湧かない人は、今ちょっと参考画像多分ここに出てると思うから見てほしいんだけど、漫画とか白黒のものを読んだ時に、グレーになってる見える部分があると思う、ね。ある。その部分がスクリーントーン、漫画家が貼ってる部分になります。あれがスクリーントーンって言うんだね。そうなのよ。ということで今日はそれの基本的なデジタルとアナログでの貼り方と、どんな種類があってどういう時に使えばいいかっていうのを説明したいと思います。これはもうシンモスでプロだもんね。もうこれ見たらだいぶ理解できると思うから、ぜひみんなちょっと一緒にこれを見て漫画描くのに役立ててみてください。それでは早速やっていきましょう。じゃあまずは、貼り方知らないと、そもそも種類を知ったところでみんな使えないと思うので、貼り方を説明していきたいと思います。で、まず、みんなが多分一番使うであろう、アイビスペイントでの貼り方説明していきたいと思います。アイビスペイントでもやっぱあるんだ。そうなのよ。ただ私いつもアイビスペイントでトーン貼らないので、仕事で使ってるのがクリップスタジオだから。だからちょっと私のやり方が古かったらごめんねってとこだけ言うとく。ただ間違ってないと思う。まず今この画面、ちょっと線画がガクガクしてて画質は悪いんだけども、過去に描いた線画をアイビスペイントに読み込んだものです。みんなも自分の線画読み込んでください。で、この時、なるべくくっきりはっきりした線画がいいと思う。鉛筆で描いたような線画じゃなくて、ペンとか濃いペンで描いた線画ね。で、それを読み込んで背景を透過しておく。アイビスペイントで線を描いた場合は、その必要はないです。で、そうしたら新しくレイヤーを1個作ってもらいます。で、そのレイヤーが今この普通っていう風になってるモードがね、それをよく見て上にブレンドモードってなって、この横にスクリーントーンってなんで、ここを押してくださいみんな。そうするとね、いろんな種類が出てくる。でも、まずはとりあえず、網点 L4 で OK。網点 L4 を押してください。OK。網点 L4 になりました。そうしたら、ここにね、塗ったものっていうのは基本的には全部スクリーントーンになります。で、その時塗る時に、ブラシ、何でもいい。好きなブラシで OK。もしくは私はこの特殊ペンっていうのをいつも使ってんで、投げ縄塗り。塗ってる。私ちょっとごめん、投げ縄塗りでいくけど、ブラシでも OK みんな選びます。で、色をね、真っ黒選択しちゃってると、真っ黒だから塗っても真っ黒になっちゃうのね。だけど、これをね、ちょっと私ここに、選択、もうすでに色用意してんだけど、ここ見てくれる？ここの 90% とか、ここの 80%、70%、60%、50% ぐらいのこのグレーを用意しておきます。これはもうここの数値だけをいじったグレーの色です。これをね、登録しとくのおすすめです。70% のやつ、世の中で言うと 30% でいいんだけど、逆から見て、を塗りたい場所に丸ってすると、わかるかなみんな。これがトーンになってるの。ね、ちょっとここだとかなり画面拡大しないとみんなにはトーンっぽく見えないから、一回ごめん、網点 L4 を L6 に変えるね。こんな感じ。わかったかな？粒がもっとあれになるんだ。そう、粒が多くなってくる。この粒を大きくしたい場合はこの網点の種類をここで変えていけば OK だし、例えばこの網点じゃなくて、例えば線とかにしたい場合はこういう風に選べば。こういう斜めとかね。なるほどね。できるけど、基本をまず教えたいので、ぜひここ網点の L6、L4 あたりを選んでください。70% 選んでるけど、これが 90% だったらもっと薄い。こういう感じになります。で、これで自分で好きな色を塗っていきます。で、シンディちゃんの今じゃあ髪の毛塗って私やっていきます。こういう感じでトーンを貼りたいところみたいなのをこうやって囲っていけば OK。これ別に何のやり方でも OK。線が綺麗に描けてるってね、自信がある人はこの塗りつぶしツールみたいなやつで、こう塗りつぶしても OK。ほんとだ、なるほどね。色を塗るみたいなことよね。そう、OK。そういうのでも OK。これでトーンまず1個貼れます。あともう1個やり方あって、これが選択レイヤー選んでもらいます。一番上の。で、選択したい部分をここで塗ります。トーンを貼りたい部分をここで塗ります。S 君の服。こんな感じで、今からトーンを貼りたいところを選びました。で、選択レイヤーをやった上で、一回選択を外してレイヤーを選んでもらいます。どこのレイヤーでも多分大丈夫。で、そしたらここにある素材あるじゃない。
この素材の中にカッコモノクロって書いてある素材結構あるよね。うん、あるある。ね、そのカッコモノクロの中から自分が貼りたい好きなトーンを選んでもらって、その素材を貼ってください。どれにしようかな。わかりやすいのが、このドット、グラデドットを貼ると、こういう風に入ります。で、大きさをここで決めてもらって、こうやって。で、OK、チェック。すれば、ここにそういう形でトーンが貼れます。S 君の服にトーン貼れたの分かるかな、こんな感じ。で、これモノクロで今グレーの状態になってるから、これをもう一回スクリーントーンで網点の L6 にしてもらうと、こういう風になります。今の作業をしないと、グレーのままなのね。はいはい。ただ素材を貼っただけだってこと。でも先生、漫画はグレーだから、グレーのままでもいいじゃんってなるかもしれないんだけど、みんな実は漫画ってね、白と黒しかないよ。印刷する黒のインクと、白しかなくて、グレーを表現する方法ってないのよ。だからみんなにグレーに見せるために、あえてこう細かい網の点々にすることで、目の錯覚でみんなをグレーに見せてるのよ。我々、その出版業界の人間はね、このスクリーントーンっていうのを使って、そうするとグレーに見えるでしょ、みんなの目からは。確かに。じゃあこれは実際白と黒なの？拡大すれば白と黒なのよ。っていうことが、まあスクリーントーンっていうものなのね。すごいね。最近はただ技術が上がってきたり、正直ウェブで読む場合はグレーでも問題ないのよ。印刷ができるから。紙に印刷する時の話だから、私が言ってるこのスクリーントーンの考え方って現代には合ってない古いねことになっちゃうのかもしれない。だけど、まあ基本は多分まだ漫画の出版業界これでやってると思うので、まあ一応知っといてください、よかったら。確かに昔の人の技術半端ないね。まあこういうことが、まあこれまず今アイビスペイントの貼り方です。じゃあサクサクいこう。次、クリップスタジオでの貼り方。これ私がいつもやってる貼り方ね。はい。じゃあ次です。今度クリップスタジオの画面に移りました。はい。こっちで私がいつもやるやり方を説明したいんだけども、はい、まず先に私このやり方いつもしないんだけども、グレーで塗ったところをトーン化するっていうやつね。今ちょうどいい画像がここにあった。90万人の感謝の時に私が描いた映画さ、基本シンディちゃんグレーで塗ってたよ、私。確かに塗ってる。これ今まだグレーだね。みんなグレーだよね。でも、IBS ペイントと考え方は一緒で、このね、レイヤープロパティっていうのを出してもらって、ここに私の場合はある。ない人はこのウィンドウの中から、このレイヤープロパティにチェック入れてもらえば OK。絶対出てくると思う。で、ここに効果っていうのがあるんだけど、これにこう、明らかにもうトーンですよみたいなマークあるね。これクリックしてもらう。そうするともうこれだけでトーン化されます。すげえ。で、さらにこのトーン線数っていうのが、まあ60っていうのが、まあさっき私があそこで言った、なんか 6L に近いのかな。まあこれね、漫画描く人たちは基本60で OK。あ、そうなんだ。基本。でもこれがちょっと目が細かすぎるわと思った人は、まあ30とかにしてもらっても OK。下げるのね。そうそう。で、グレーのやつをここでトーン化するっていう方法が一つ。で、もう一つは、これさっきのイラストだね。まあさっきと一緒で、選択範囲の中に入ってるクイックマスクっていうやつ。クイックマスク選択してもらうと、さっきのアイビスペイントと同じ選択レイヤーと同じような効果が出る。こういう要は選択できる好きな塗りたい場所。まずそこで塗りたい場所を選択してもらう。はい。はい、こんな感じ。今赤くなってるところに私は今からグレーな感じに見せたいから、みんなには。トーンを貼りたいなと思うじゃない。そしたらこの選択をね、解除します。クイックマスクをもう一回押せば解除されます。今、網点になってるの分かるかな？点ってこう選択したところが薄いけどね。そうするとね、これ多分、私の設定なのかもしれないけど、そうじゃなくても多分基本デフォルトで多分この設定入ってると思うんだけど、選択したところにね、こういう四角い何かが出てくる。クリップスタジオの場合は。それのところにこのトーンをね、新規トーンっていうのがあるので、ここクリックしてもらったら、ここに簡易トーン設定で、あなたが貼りたいトーンは何ですかとか出てくるね。で、ここで自分が貼りたいトーンを、そうだな、まあ60の、まあ 20% にしよう。みたいな感じで OK すると、ここにも勝手にトーンのレイヤーができて貼られます。すげえ。っていう感じ。で、これができた後に付け足したい場合は、このレイヤーのマスクのところに好きにこうやって塗ってもらえばそこにも塗れます。なるほどね。っていう感じでできる。私はいつもこのやり方で基本漫画の原稿はやってる。なるほどね。で、さっきの網点のトーンじゃないのを貼りたいなと思った時は素材の中に入ってる自分の好きな柄を選んでもらって貼るを選択してもらうと、そういう自分の選択した柄を貼ることもできる。まあさっきのだから応用みたいなことやな。そう。っていうのはまあ柄のことは後でまた説明するので、まあまずはこういう感じでデジタルでトーン貼れますので、ぜひやってみてください。で、
で、最後にアナログの人も言ってもまだまだいるじゃない。アナログの人のトーンの張り方説明したいと思います。はい。じゃあ最後にアナログの人のトーンの張り方です。まずはですね、自分で線画を用意してください。私も今ちょっとここに猫の頭巾をかぶった新本先生を用意しました。で、そこにですよ、アナログの人はね、じゃじゃーん、これです。スクリーントーンっていうものが、画材屋さんとか文房具屋さんで売ってるかな、売ってる場所では、あと最近は本屋さんの漫画イラストコーナーみたいなところ。本屋さんでも画材屋さん、画材ってとこあるんじゃないにも売ってたりします。コピック置いてあるそばに大抵あるかなと。に、このスクリーントーンがね、各メーカーから出てます。それを買ってきてください。肉眼で見るときすごい細かい点々点になってるんだよね。見えるよね。要はさっき私がデジタルでやったのと同じ、網点がここに書かれてます。で、こうやって乗っけてもらうとみんなわかるよ。こうやって透けてんのが。そう、これで、ここに合わせて、これね、デザインナイフっていうものなんだけど、別に普通のカッターしかない人はそれでも問題ないんだけど、違いはね、こっち側にデザインナイフは刃がついてる。カッターっていうのはさ、こっちの側面についてるよ。こっち側に。この違いがあって、こっち側についてる方はね、鉛筆みたいに切りやすいの。ペンとして持った感じ。なるほどね。で、これに合わせてトーンを貼ります。で、この形に切れたら一番理想なんだけど、まあ難しいのよ、これね。だから、まずはちょっと大きめのサイズで切ります。これね、力いらないからね、軽い力でやれば簡単にトーンって切れるから。ほんとだ。で、ペリペリペリーっと剥がして、あれちょっとここ欠けちゃった、剥がすの失敗して。あれ欠けちゃったかな、ギリギリいけるかな。オッケーオッケーいける。こんな感じで貼ります。ほんとだ。で、まだでもはみ出てるじゃない？それをこのまたカッターで、切ります。そう。これ昔の漫画家全員これだからね。私もデビューした頃はずっとこれやってたのよ。シモン先生これうまいんだよね。俺これ下手くそなんだよな。いや、これがトーンカスっていう切れ端。これ切れ端捨ててもいいし、なんかでっかい切れ端だった場合は、ここに台紙に戻せばいい。これはちょっといらないな。ちっちゃいからもう使えなさそう。いわゆる使えるからってことね。そうそう、まだ使えるから、私みたいな貧乏症はこんなのもったい捨てないで、絶対に戻しますね。でかい切れ端はもったいないから、ここに貼っとく。そしたらまた今度使えるから。で、こっからはちょっとこう、地道な作業。これでも昔はさ、漫画家全員これでキャラクターの髪の毛とかさ、すげえよ。瞳の中とかさ、洋服とかやってた。だからアシスタントさんがもう絶対に何人かいないと無理なんだけどさ。一人じゃしんどいよな。今はデジタルになってなんか洗濯先みたいに洗濯貼り付けでできるようになったからさ、めっちゃ超いいね。楽になった。こんな感じです。で、なんかこの中も白くしたいなって時は、今みたいに切ってもいいし、この刃の先で表面を削るのね。そうするとね、表面が削れるのよ。ほんとだ。で、こうやって白くすることもできる。こんなんで髪の毛のツヤなんかを出す人もいます。さすがやな。はい、こんな感じ。お、すごい。で、最後ね、これトーンは実は粘着力がすごく弱いシールで最初できてるのね。だから簡単に剥がしたり貼ったりできるんだけど、最後これを固定させなくちゃいけないの、紙に。トーンと一緒に持ってる人は、このトーンベラっていうトーンを貼り付けるためのヘラ。そうなんだ。もしない人はなんか定規とかでも大丈夫。で、上からこうやって薄めの紙1枚当ててもらって、こうやってゴシゴシこすります、こうやって最後。ゴシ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 って。こうすると粘着力が上がって簡単には剥がれなくなるから。あ、そうなんだ。これで漫画家が原稿できましたっつって編集者に出す。っていうのがちょっと昔の時代のアナログ時代のやり方です。ただ私今やってても面白いけど、アナログ原稿本当にいいから、まあデジタルに限らず今後ぜひアナログの文化残ってってほしいので、まあ最初はよかったらね、デジタル機材を揃えるの大変だったりする人はぜひこういうアナログからもやってみてください。っていう、じゃあまずトーンの貼り方でした。じゃあ次はトーンの種類と使い方について説明していきたいと思います。はい、じゃあここからデジタルに戻ってもう一回説明していきます。じゃあここからは、トーンの種類と使い方について、まずその1、網トーンと呼ばれているものです。網トーンっていうのは基本的なもうトーンで、さっきみんなに貼り方で説明していただこのちっちゃい丸がいっぱいくっついてるトーン。このことを網トーンって言います。で、基本的には、この濃度と線数っていうので決まっていて、まあ線数はこの網の目の細かさ。要は60にして 10% だとこんな感じ。で、これを30にして 10% だとこんな感じ。
こんな感じで違いが出ます。正直これはね、どう使い分けるかとかはあんまルールなくて、まあ、作家の好み。私は目が大きい方が好きですとか、私は目が細かい方がいいですとかいうのもあるし、まあ基本的には漫画の原稿用紙のサイズで書くときは、60L を基本にするとは言われてる。私の時代から。まあ基本他の漫画に合わせるとしたら。確かになんかあんまりこっち見たことないかもしれない。だからこれだとドットが気になっちゃうかなって。だからドット見せたいときこっちするけど、あえてドットあんま気にさせたくないときは60を使います。で、あとこれで濃度の違いを出していくっていう感じで、こんな感じ。要は濃度が違うとこんだけ濃さが違う。だからみんなから見た時の見え方が違う。要は髪の毛が薄い人はこっちで、髪の毛が濃い人はこっちみたいな感じで使い分けたり、洋服の色も違うじゃない？洋服によって全然。柄とかね。そうそう。で、この網トーンなんだけど、どういう時に使うかっていうと、まあ基本は本当何にでも使えるの、網トーンは。みんな何にでも使うんだけど、まあ基本は使うのは影をつけるところと、基本的な髪の毛とか濃度を出した洋服とかね、色を変えたいなと思うベースのところに使います。まあ使った例見せます。がっつり影にしたいなと思うところを今赤く選択してます。で、ここの影にしたいなっていうところに、さっきで言うとやっぱね、10% がいいと思うので、好きな線数の、まあ 10% ぐらいを選んでもらって、選択して塗ってください。アイビスペイントの場合は、グレーの濃度 90% で OK。おー、漫画で見るね、みんなこれ。で、ちょっとこれ、くっきりしすぎちゃってるって思う時あるじゃない。くっきり線が分かれちゃってんな、みたいな。そういう時はぜひね、削ってほしいのね。さっき私、アナログの時は先でガリガリ削ってけど、デジタルの場合はこういうなんかね、掛け網トーンを削り用とかそういうブラシあるので、ぜひそういうので、こうやって削ってみてください。こうやって、てん。なんかちょっとぼやけた削れたような表現になったの分かるかな？そういう、今私がやったところが。なってる。そういう感じで、ぜひ削ってってください。っていう表現が、で、こうすると表現が幅が広がるね、すごく。確かに。あとは、さっき言った服や紙に貼れるので、貼ってみたいと思います。こんな感じで紙を選択して、さっきは 10% で貼ってたけど、30% ですよ。まあで、これだけで寂しいなっていう時は消しゴムとかでこうやってツヤを抜いてあげたりすると、より漫画っぽいなんか表現になっていくと思う。本当だ。なるほど、ね。もちろんこれは消しゴムで消したりでもいいし、上からホワイトで描いたりしても大丈夫。まあこういうちょっと難しい表現は使っていくうちにみんな覚えればいいから。まあこんな感じで。確かに影と髪の毛で違いが出てるわ。そうだよね。っていう、まあよく使うのはここの部分かなと思います、網トーンは。てか正直網トーンは何にでも使うし、なんだったら網トーンのみでも漫画の原稿を仕上げてる人もいるぐらい。もうごちゃごちゃトーンは使わない、もう自分は網トーンのみって人もいる。そうなんだ。網トーンさえあればみたいなことね。そうそう。だから基本中の基本がまず網トーンなので、ぜひ網トーンからまずは覚えてください。じゃあ次です。網トーンのちょっと応用が、グラデーショントーンです。グラデーションがかかったトーン。まあどういうことかめっちゃわかりやすくやるね。後ろの部分を選択した背景の部分をね。そこに漫画用グラデーションツールを使ってもらえればいいんだけど、私の方でもともとベースでクリップスタジオの場合は漫画用グラデーションっていうのがある。例えばアイビスペイントとかだと、この素材の中のところにグラデーションモノクロっていうのがある。本当だ。ここに入ってます。ここで普通のグラデーションのやつを選んでもらって、自分でグラデーションをね、かけます。こんな感じ。いわゆるこれをトーン化したら、まあみんなアップにすると分かるよね。これがこう徐々にトーンになってるみたいな。これ線数少なくすればより目でみんな分かりやすいね。こういう、分かるかな？これグラデーショントーンです。トーン線数を変えるとこの見え方は変わってくる。だいぶね。で、これどこに使うかっていうと、私の場合は髪の毛とか、あと黒い洋服に使います。まあどういうことかちょっと見せたいと思います。はい、じゃあ実際に使ってみてるとこなんだけど、まずこんな感じで頑張って描いた S 君がいるとすんじゃない？でも S 君白すぎるわと思うじゃん。いや、たまには黒髪に黒い服にするかと思うよね。はい、こんな感じ。髪の毛黒くした。で、洋服もたまには黒にするかと思って黒くするじゃん。はい、こんな感じ。まあ、これも悪くはないんだけど、なんか、せっかく描いたのになんかいろんなもん消えちゃったなとか。確かに真っ黒になっちゃった。なんかなっていう時にね、ちょっとぜひグラデーショントーンを使ってみてほしい。どうなるか違いを見せます。こんな
な感じでグラデーショントーンを貼ると、さっき消えてしまってた線が見えるようになるんだよね。髪の毛の中にある線とか洋服の細かいディティールとか、で正直漫画の世界ではこれでも黒服着てるように見えるので、見えるわ。でさらにもっとクオリティ A 上げたい人はこのグラデーショントーンの上でも下でもいいから1個レイヤーで黒いベタも追加で入れてあげるの。こういうことをしてあげるとよりクオリティが上がるっていうか、洋服の影も入ってもう黒服に見えるし黒髪に見えるでしょ。見えるっていうことで、全然表現がねただ真っ黒く塗るよりも、なんか手の込んだイラストに見えるんだよ。見える。だから私グラデーションとかこういうとこで使う。はあ、なるほどね。真っ黒すぎちゃうわ画面がっていう時とかに。漫画っていうのはそもそも白黒しかないからね。そうだけどしかもこのグラデーションの使ってる部分の表現を変えればもっとなんか白っぽい髪のキャラとかに見せることもできるし、本当だ。服の色味とかをイメージ変えさせることもできるから。例えばこの服のところの使ってるところとかをもっと薄いグラデーションにしてあげたらもっと薄い服にも見えたりする。それはだからもうお好みなんだけども。はい、ということでさっきのこれが2つ目、網トーンを応用したグラデーショントーンの使い方でした。じゃあ次です。3つ目、柄トーンです。柄トーン。柄のトーンですよ。要はね。わかりやすい表を用意してあるので見てください。柄トーンの主な使い道は服とか背景に使えます。で、例えばこれ水玉の柄トーン、花柄のトーン、あとこれなんだろう、和風っぽい柄のトーン、めでたいみたいなやつ。トーンとか迷彩柄のトーン、ヒョウ柄のトーンで、このようにお花トーン背景に貼ったりとかね、ちょっとなんか抜けた感じの背景したいときは柄トーン背景に貼ったりするといいっていう感じです。これは正直いろんなのが配布されてて、めっちゃいろんな種類が柄トーンあるのね。これっていうのはさ、アナログの人はさ、なんかそういうのをいっぱい買えばいいってこと？買えばいい。要はアナログのトーンでもこの柄トーンっていうのは無限に種類出てるし。そういうことか。私はクリップスタジオで自分がよく使うトーン今これ貼ってるけども、アイビスペイントにもそういうトーンはいっぱい入ってて、ここら辺にさ、素材パターンとかさ、幾額パターンとかさ、パターンモノクロとか選んでもらえば、とにかくいろんな柄が入っているので。っていう感じで、まず柄トーンの使い道は主に洋服とか背景とか。ただこれめっちゃ楽なのよ。要は書かなくていいから。確かにそうだ。これを自分でさっきみたいに丸打ってって、これにするとか、迷彩のこの柄にくり抜いてとかね。やばいよね。花描いて、ヒョウ柄描いてトーン貼ってみたいことをするのすごい大変だけど。マジ作った人最強だね。これがもうあるわけでめちゃくちゃ時短になってる私、本当に。っていう柄トーン。じゃあ次4つ目です。次がですね、効果トーンっていうものです。効果トーン。効果トーン。これもよかったらちょっと使用例を見てください。こんな感じになっております。なるほど。柄トーンとはちょっと違くて、主な使い道は背景とかが多いんだけども、要は背景とかにその表現したいような効果的なトーンを貼るのが効果トーン。これとかだとフラッシュって言われてるものをグラデーションちょっとかけてるもの、背景に貼ってあげることではっみたいな感じになる。でこれは稲妻フラッシュって言われてる。要は稲妻が走ってるような素材のガーンみたいな、そうガーンみたいなつけてガーンみたいな表現に見える。雨だれとかいうなんか言い方は確かいろいろあったと思うんだけど、こう縦にこうスッスッスッって抜けるような。こっちの方がガーンか。こっちはズーンとかガーン、こっちは衝撃的なガーン、こっちはちょっとっていうショックなガーンって。要はその捉え方は人それぞれなんだけど、この背景が違うだけでさ、顔が一緒なのにさ全然違うもんね。で何よりも自分の表現したいのを張り替えるだけで楽で、これ書くのめんどくさいよ、書くのがめんどくさいの。確かに無理だよこれ。これをやってくれる。あとこれ下なんかよく少女漫画で使うんだけども、ちょっとキラキラキラーっていう感じだとちょっとキラキラした雰囲気が出る、青春のね。あとこういう掛け網みたいなので五角形でねやってるやつだとちょっとやっぱよく少女漫画で見るような雰囲気のトーンが出る。ちょっと暗いモードにしてあげるとちょっと暗い雰囲気が出るみたいないろんなトーンがあります。というか効果トーンもね。でもそうやってその場の雰囲気を伝えたい時とか、なんかその場でなんかニュアンスを伝えたい時に使うのが効果トーンで、これ少女漫画家は本当に多用します。これすごい使ってるイメージある。そういういろんな使い方があるんで、ぜひ使ってる例はいろんな漫画の作品を見てみてください。なんかこのトーンをこんなところに使ってるんだみたいな発見あったりとか、そういう見方してもおもろいね。すると思います。で、最後にもう一個、背景トーンっていうのがあります。背景トーン。
まあこんな感じでいろいろ貼ってみたんだけど、これとか草とかのトーンで、要はこれだと後ろに木が生えてるなっていうのが伝わるトーン。これ学校とかのもう背景がすでに書いてあるトーンで、これであればもう学校の背景だってわかるし、要は背景を書く手間がなくなるね。これとか夜空の月とか空のトーンで、これだとなんかもう夜の雰囲気が出るっていう。まあとにかくこういういろんなトーンが背景に使えそうなトーンっていうのもあります。いわゆるこれっていうのはさ、こうやって見るとさ、普通に書いてるように見えるけどさ、こうやって拡大していくとさ、チェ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 みたいなの書かれてる。もちろん拡大すればドットになってる。うわ、本当だ。これとか逆に白黒の線画になってるね。これとか。そういうことか。だから要はそのものによって、これは掛け編みっていう効果なんだけども、実際はね。まあでも要は白黒で表してるよ、掛け編みもね。っていうような、まあ、トーンがいろいろありますので。すごいね。まあこれは背景に、要は自分がこう、表したい、さっきの効果トーンと似てるけど、ちょっともより実物があるようなもの。実写的なものがあるようなだけどトーンってことトーンですから、要は時短になるよというトーンがあります。まあ、あと使い方としてちょっと難しいのは、この背景のトーンとかって置く位置間違えるとめっちゃ変な感じになったりとかするのね。そうなんだ。なんかこれちょっと手前の人物が切れてるからいいけど、例えばこの2番目のこの学校の背景のやつ見てほしいんだけど、今これそんな私ずれてないからいいんだけど、例えば置く位置こんな風にした時、こいつどこにいるみたいなことになっちゃう。確かに。そう、要は前ちょっと別の素材の動画で話したんだけど、パースっていうものをちょっと理解してないと、貼り方間違えちゃうとすごい使い方が変になっちゃう。カメラの位置的なやつ。そうそう、それでこういうことになんないようにだけ気をつけてほしい。ちゃんと人物がその場にいるよっていう高さを合わせて貼ってあげてほしいなってことはあるんですけど、それはまたちょっと別の話にはなっちゃうな。そうね。っていう、まあ、今言った5種類が主にあります。まあ、もちろんこれだけじゃなくて、もっと幅広く言うといろんなトーンがあるんだけども、まあ、まずは大体こんな5種類くらいがあるなっていうのを知っててもらえれば、うまくトーン張っていろんな表現していけるんじゃないかなと。白黒の表現のバリエーションが増えるみたいなことですね。そう思うし、まあ何よりもトーンっていうのは時短なのよ、すべて。時短のためにあるものなの。はあ、漫画家の時短のために生まれたもの。やっぱこれを全部自分でやろうとするとすごく大変だし、でもトーン開発者に本当にお礼を言いたい。本当にありがたいよ。っていう感じなので、最後にじゃあちょっと漫画でどんな風に使われてるかの実例だけをパッと見てもらって、まあ終わりにしたいと思います。最後にこれ、私の書き方の書籍第1弾の中に入ってる漫画の原稿なんだけども、まあ、セリフはないんだけど、よかったらセリフあれは本で見て、どういう意図で私がこのトーンをこういう風に使ってったかをみんな実例を見てもらって、まあ、最後自分の漫画に活かすやり方を見てください。じゃあちょっと見ていきましょう。まず髪の毛に網トーン貼ってます。で、影にも網トーン貼ってます。で、目の中にはグラデーショントーン貼ってます。なるほどね。で、こんな感じで全体今ここ。で、例えばセリフの中とかにも網トーン貼ってます。で、旗とかね、色つけたいなって時とかも網トーン貼ったりとかしている。次ここね。これはですね、ここの背景に効果トーン貼ってます。確かに。ちょっとこう白くポンポン抜けるような。で、2段目、これは実は網トーンを貼って自分で削って白く抜いてます。真ん中の部分だけをね。そういう表現の仕方をして、ただくっきり抜くんじゃなくて、こうやってさっき言った削りっていうので削って塗ってます。そんな感じの使い方。で、例えばこちら、ここは背景に柄トーンを貼ってます。本当だ。なんか寂しいからポップな感じを出したくて背景に水玉のトーンを貼ってる。あとは、例えば顔とかで青ざめてる表現をするときなんかも顔の中にこういうトーン貼ったりとかします。あと、例えばこれも背景にグラデーショントーン貼ってます。これ貼ってんだ。これはしかも、ちょっと普通の網トーンのグラデーションじゃなくて、ノイズっていう種類のグラデーショントーン。新しいやつ来たね、これね。まあ、網のところの選択肢にね、ノイズって選択肢がみんなあるから、よかったらノイズっていう風のを選ぶと、網よりも点々が不均等なグラデーションになるのっていうのを入れたりしてます。はい、ここも、例えばこの背景に効果トーンを使ってます。さっきの歯みたいになるトーンを使ったりとか、こっちの背景は今度掛け網のグラデーショントーンっていうのを使ってます。これも実際自分で書いて表現することもできるんだけど、書くのはすごく大変なのでトーンに助けられてるっていう感じ。例えばあとこことかも背景に効果トーンを貼ってます。やっぱちょっといいシーンなので、キラキラしたものを入れたくてやってます。こっちの背景とかもいいシーンっぽい、いいシーンですよってのを伝えたいがためにそういうトーンを貼ってる。とかいう感じでね、いろんなトーンを使ってる。で、基本はやっぱシンディちゃんの髪とか服には
同じような網トーンを貼ってるっていう感じ。あと影のところにも同じようなトーンを貼ってるっていう感じです。わかりやすいね。やっぱ貼ると、貼らなかったら2人とも白になっちゃうけど。真っ白になっちゃう。白でさ。そう。あとこの地味だけど、こういうところの影に貼ってたり、口の中に貼ってたり。ほんとだ、アップするとわかる。こういうのが一手間だけど、あるとないとで全然違うかなっていう画面の見え方が。違う。っていう感じなので、まあまあ、いろんな漫画もよかったね。見てみて、全然作家ごとに使い方も違うし、まあその作家さんが、あ、なるほど、こんな使い方あるんだ、みたいなのあったりするからね。まあそういうのを下先生も見て、勉強して真似してるってこと。あとはもう使っていくうちになんか自分はこの表現好きだな、みたいなのを見つけてってもらうのがいいんじゃないかなと思います。あとまあトーン選びしてると無限に時間が過ぎちゃうので、そこだけ気をつけて、もう永遠に、あれこっちがいいかな、こっちがいいかな、こっちがいいかなかやってると無限に時間が過ぎる。そういうのやってた？やってたか今もやってるよ。今やってた。今もあれこの背景がいいかな、こっちの背景がいいかなとかやってると無限に時間過ぎてることあるから、そこだけみんな気をつけてください。ということで今回は基本的なスクリーントーンの使い方でした。すごい、これ勉強になるわ。まあちょっとね、いっぱい教えることがあったんだけども、みんな自分の中で理解してもらって、ぜひ漫画描くのとか白黒のイラスト描くのに役立ててみてください。よろしかったらチャンネル登録と高評価ボタンもよろしくお願いします。ではまた他の動画でお会いしましょう。漫画家のしもとしんと。バイバーイ。